を原材料としたタオルや手ぬぐいが完成し、お披露目されました。こちらが小国杉でできたタオルと手ぬぐいです。小国杉の間伐材を原料とした繊維、木糸を使った生地で作られています。この生地を開発した天草市の会社は、天草ヒノキを原材料としたシャツなども手がけた実績があり、業務提携を結んだ小国町森林組合は、今後、ふるさと納税の返礼品など、さまざまな商品展開をできればとしています。木材、建材だけじゃなくて、そういったこういう生地にもなっていく、でそれを着てもらえる、家具にも当てられる、壁紙にもできるとか、そういういろんな展開を今後やっていきたいと考えています。木からできたタオルですが、肌触りは柔らかく、一般的な布製品と変わりはないということです。小国町森林組合は、循環型資源の活用が重要となっていて、今後、環境に配慮した取り組みとして広げていきたいとしています。